こんにちは、みすずです。今日は蒸し鶏のオクラソースをご紹介します。鶏胸肉で作るあっさりさっぱりとした蒸し鶏。パサつきがちな鶏胸肉もオクラのネバネバを合わせるとすごく食べやすくなりますよ。材料はこちら。今回は鶏胸肉は低温調理器を使って蒸し鶏にしていきますが、お鍋で酒蒸しして作る作り方が過去動画にあるので概要欄にリンク貼っておきますね。では作り方です。まずは鶏胸肉の準備。全体に塩をちょっと多めにしっかりと振ってよく揉み込んでもらって厚手のペーパーに包んで、これは前日に準備したものになります。当日に塩を振った場合でも 1,2 時間は置いてあげてください。しっかり室温に戻したところで塩をしていきます。また皮の付近は火通りが悪いので皮は取っておいてください。この皮は焼いて食べてもいいですし、一緒に低温調理してもらって食べてもらってもいいです。厚みに包丁を入れて開きましょう。鶏胸肉分厚いとこ薄いとことあるので、全体に均一に火が入るように 2,3 箇所切り込みを入れて左右に開いてぺったんこの状態にしておいてあげてください。袋に詰めます。新品の保存袋に入れて中の空気をしっかりと抜いて閉じます。この袋は熱に強いものを使ってあげてください。はい、できました。空気が入っているとその部分の火通りが悪くなるのでしっかり抜いておきましょう。今回はこの低温調理器のボニークを使っていきます。お鍋に入れたお湯をあらかじめ50度ぐらいまで温めておいて、その中にボニークを入れて温度をセットします。今回は63度で90分行っていきます。上の三角の赤いボタンを押してもらうと温度をセットする画面になるので、このプラスとマイナスで温度をセットして、あと時間もセットしてスタートさせます。低温調理器がない場合はお鍋で酒蒸しで作れるので、概要欄に過去動画のリンク貼っておきますね。63度の設定温度になったら鶏肉をお鍋の中に入れます。お鍋の中に入れてから空気を抜いてもらっても OK です。その場合水圧でちょっと中の空気を抜くような感じにしてもらってピシッと閉じてください。ちょっと私この方法が苦手でうまくいかないので、お湯に入れる前に閉じる方が好きです。でこんな感じで放置するのですが、このままだとお鍋から浮いてる部分がちょっとあるんですよね。なので重しをして、これはトングを入れてますが何でもいいので重しをしてお湯の中にしっかりと鶏胸肉が入るようにしてもらって1時間30分このまま放置します。ではその間にオクラソースを作りましょう。オクラ14本洗ってもらってお塩ちょっと多めに振ってまな板の上でゴリゴリと板ずりします。お湯にくぐらせてさっと湯通ししていきますが、先ほど振ったお塩ごとお鍋の中に入れてください。さっと茹でてすぐに取り出します。緑がちょっと鮮やかになったかな程度で取り出してあげてください。水にとって刻みます。ヘタを取って端っこから小口切りにしましょう。これはみじん切りにしてもっと細かく刻んでもらってもいいですよ。そうするともっと食べやすくなりますが、私はこのオクラの断面の星形が結構好きなのでこのまま使ってます。あと生姜ですね、4、5切れ細かくみじん切りにしておきます。生姜はお好みで量増やしてもらってもいいですよ。あと大葉を加えていきます。大葉8枚は半分に切って茎を取って端っこから細切りしていきます。これらをすべて混ぜていきます。ボウルに入れましょう。オクラと生姜、大葉を入れたらお塩をひとつまみ振ってからまずざっくりと具材だけで混ぜます。お醤油とごま油を加えて全体あえたら出来上がりです。冷蔵庫で冷やしておいてください。さて先ほどの鶏胸肉ですね、時間になったので取り出します。63度で1時間30分置いています。ボニークの付属のレシピには63度1時間って書いてあったんですけど、1時間でやってみたら生焼け度合いが激しかったので今回は1時間30分にしています。多分ね2枚じゃなくて1枚だったらいけたんだと思います。
器に盛りましょう。出来上がった鶏胸肉を器に盛って、付け合わせは刻んだルッコラと茹でたトウモロコシ、それから炒めたパプリカ、チョプチトマトを添えています。オクラソースを鶏肉にたっぷり盛りましょう。また鶏肉ですが、今回はただ切ってますが、細く裂いてもらってもお好きな方法でどうぞ。これで出来上がりです。鶏胸蒸し鶏にたっぷりのオクラと生姜のソースがピリッと爽やかでとっても美味しいですよ。ぜひぜひお試しください。詳しいレシピはブログにも書きますので、そちらも見てくださると嬉しいです。ではまた。作ってみたいと思ったらぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。詳しいレシピはすべてブログに書いてあります。また見に来てくださると嬉しいです。Twitter、Instagram、TikTok なんかもやってます。こちらもぜひ覗いてみてね。それではまた。